家賃どうするかな。家賃この予告編はギリギリを攻めたい銀魂の提供でお送りいたします。バイトしましょう。近藤勲を暗殺し、この新選組を我が物にする。てめえら何しやがった。僕の手によって新選組は生まれ変わるんだ。どういうことですか。坂田銀時、いや白夜叉、心置きなく地獄に落ちればいい。絶好の機会だ。やってこい将軍を。わわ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 、新選組全体に次ぐ速攻出動せよ。新選組を守ってくれ。オタク、本当に土方さんですよね。何を言ってるんだよ坂田氏。坂田氏、ギャラはたんまりいただくぜ。俺の大将はただ一人。その人から手離せって言ってんだ。御用改めである。神妙にお前に付き合われ。僕らは完全無欠じゃない。やつらは何色にも塗りつぶせないし、何者にも染まらん。あの呪文じゃねえか。侍たちよ立ち上がれ。怒涛のアクションエンターテインメント第2弾。この国に守る価値などもらえない。俺の守るもんは何一つ変わっちゃいねえ。マスキに呼べばいい。銀魂2、掟は破るためにこそある。もう